魚里、沢上、縦パス、清永、中には田村、ファーには瀬野、中へのボール、田村。落ち着いて決めました田村。これも決めました。言っていいでしょう、チャンスになる。瀬瀬、瀬瀬のクロス、ファーサイド、田村のヘディング、決まりました。この守備です。その合間を隙間を縫うようにして縦に出ていった田村、左足シュートだー。